皆さんこんにちは。ライフセービング日本代表の三井ゆりかです。今日は海水浴場も始まるところもあるということで、ライフセーバーの本音を皆さんにお伝えしていきたいと思います。1つ目、ライフセーバーは本当は誰も助けたくない。この題名をつけるときに皆さんに勘違いさせちゃうかなってちょっと迷ったんですけれども、正しく言うと誰かを助ける状況を作りたくないというのが私たちライフセーバーの本音です。もうすでに助けを求めている状態ということは誰かが苦しんでいるということです。そういう状況を作らずに、そういう状況を未然に防ぎたいっていうのが、私たちのモットーです。事故を未然に防ぐことを目的として、活動しています。なので、ライフセーバーたちは海水浴に来てくれたお客さんに声をかけたりします。こんな洋服を着てると思います。黄色と赤のすごい派手派手の目立つユニフォームで、赤いサーフパンツとかをね履いてると思います。こんな洋服を着てると思います。皆さん会ったことありますか？ライフセーバーは結構海水浴に来てくれたお客さんに声をかけたりします。皆さん意外と、なんで私たちに話しかけてくるの？とか注意されるのかな？とか、私たちが近づいてくるだけでちょっとびっくりされる人もいるかと思うんですけれども、注意をするのではなくて、今日の海の様子だったりとか、安全に楽しく遊べるところを皆さんにお伝えしたりとか、例えばクラゲとか、エイとかに刺される場所とか、あとは、沖に向かって流れが発生している場所だったりとか、いろいろその日の海の状況を皆さんにお伝えしています。少しでも皆さんに知ってもらって、事故を未然に防ごうと思って、皆さんに声かけをしていますので、ぜひ怖がらず楽しくおしゃべりするような感覚で話を聞いてもらえたらいいなというふうに思います。なので皆さんが砂浜を歩いてる時に足を怪我しないように、ゴミを拾ったりとか、そういった活動もしています。2つ目、海で溺れる前に酒に溺れる人が多い。これは実はすごく多いんです。私もライフセーバーとして砂浜に立っている時に、体調不良を訴えてきた方がいて、話を聞いてみると、お酒を飲みすぎてしまったとか、お酒を飲んだことによって、脱水症状になって熱中症になってしまったとか、意外と多いんですね。で、せっかく海に楽しみに来てもらったのに、周りの方も心配になりますし、もちろん自分自身もその日楽しめなくなってしまいますし、もしその状況で海に入れば、とても危険な目にも遭えますし、やっぱりいいことはありません。なので、ぜひそこをよく皆さんに知っておいてもらいたいなというふうに思います。実際にお酒を飲みすぎて酔っ払ってしまって、私がこうレスキューボードを担いで運んでたんですけども、ちょっとそれ貸してよとか言ってレスキューボードをすごい力で取られそうになったりとか、そんな困ったことも実はあります。やっぱり海に来てすごく楽しむことが開放的な気持ちになったりとか、そういう気持ちはもちろんわかるんですけれども、やっぱり、その日一日自分も含めて一緒に来た皆さんも一緒に楽しむためにも、ぜひその辺を理解してほしいなというふうに思います。
それでは皆さん、雨も止んでそろそろ天気が良くなってきたら海水浴に行こうかなと思ってる人も多いと思うんですけれども、安全に楽しんでほしいなというふうに思います。それではまた。